まるです。今日は僕も一緒に試乗したんだよ。大好きな水元公園のそばのお店だよ。マツダ3セダン、かっこよかった。ちゃんとセットして安全運転でお願いします。大丈夫です。どんどん登場してください。タコメーター、スピードメーター、はい、スポーツタイプ、水温計、水温計と燃料計ですね。燃料計ですよね。スピードタイプになってかっこいいですね。向こうアクセラ君と比べてみてね。でステアリング系のスイッチ、うん、これを切ったらスタートと。オートホールドって何ですか？オートホールドは信号待ちなので、うん、止まった時にこれ押しとくと、押してブレーキ離すとそのまま止まっててくれました。あ、そうなんだ、はい、これで、あ、そういうことか、はい、じゃあこれドライブに入れてても、うん、止まってて、あ、止まってる、止まっててくれます。それ楽だな。楽だな。でもちょっと本当かどうか失敗で、失敗ですよ。アクセルを上げれば解除される。あ、エアコンの温度はデュアルなので、こっちを切ったりこっちだけ変えたりができるっていうエアコンです。の大きくなりました。オートホールド、アクセラ君、行ってきます。この音いいですね。カチカチした。そうです、案内お願いします。あ、そうですね。いや、こんな吹き出し口まるでもちょっと、はいはい、熱いなぁ。こちらに助手席の前にエアコンの吹き出し口があります。涼しい。あ、ディスプレイが見えてないな。そのディスプレイ、ホームだ。ホームで設定で、あ、そうか、そういうことか。画面表示、アクティブドライブディスプレイ、高さ、チュッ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 。で、戻るを押したら、ナビに戻るんだ。あ、ナビ押せばいいのか。ナビ。はい、行きます。アクティブドライビングディスプレイの設定しなかったんだって。フロントグラスに映るようになって見やすいですね。はい、ありがとうございます。アクセラ君は昔の戦闘機みたいなんだよね。いつも通りで大丈夫ですよ。緊張されなくて、ね、しっかり音使いますから。あっちのまっすぐに行きましたよ、前。はい、水元公園行かないの？なんかすごいマツクネの表示がかっこよくなった。ほら、うん、うん、これちょっと画面上ではこのアレーションを起こしてしまう。あの、土日はたくさん来ました？松戸です。そうですね、来ていただきましたね。マツダ3すごい人気じゃないですか？そうですね、もう関東マツダだけでも1000台超えまして、すごい、すごいじゃないですか。1000台？あの、我が家のYouTube も、はい、今日2万5000を超えた。紹介数すごいですね。最1日に5000ぐらいいた日がありましたよ。それ持ってるでしょ。見てるんですよ。見られるんですね。初日にいきなり伸びてびっくりして、それだけ関心があるってことですね。マツダ3すごいと思って。すごいですね、うん、
今納車ってどれぐらいかかるんですか。まあ機種によりますけど、はい、9月ですね。あ、でもそんな3ヶ月、3ヶ月だったら早い方がいいね。関東マツダだけでも1000台ってすごいです。そうなんですよ、ね、110店舗ほどで。じゃあ確実に1店舗、はい、10台は最低で売れてるってことですね。そんな感じですよね。どんなでしょう、ネーミングも良かったのか。例えば新型アクセラとかだったら、はい、そこまで行くかったかな。そうかもしれんな。マツダ3という世界共通の名前っていうのも、はい、インパクトあったのかもしれない。そうかもしれない、ね、そうですかね。新型アクセラっていうのと、マツダ3っていうのと、マツダ3って言った方がなんとなく、はい、いいですかね、イメージ。そういい、同じくらい。名前が変わるっていうのはインパクトちょっとありましたよね、はい、名前変わらなかったたら、はい、そんなに変わらないのかなという勝手なイメージ、はい、本当にリニューアル、まあ、よりインパクトが大きくなる。そうですね、インパクト大きくなりましたね。あれ、これ連携パーシスト聞いてないですかね、もしかしたら、はい、いつもの表示が出なかったな。あ、設定がまた設定、安全装備、安全装備ですか、はい、違うやん、違うな、うん、だって運転のことやから、どこやろな、リスク回避支援、あ、入ってる、はい、じゃあ、ついてる、入ってますね、乗ってないだけだ、ね、もうちょっとまっすぐ行かないとあかんのや。あれ本当に便利ですよ、レーンキープアシストって。あの高速道路なんか緩いカーブなんかだったらもう、はい、あの任せといてもいい感じです。本当は任せちゃいけないっていうことになってるんでしょうけど、はい、でもハンドルはゆったり支えておくぐらいで、はい、任せた感じで運転すると楽ですね。すいません、でもなんかあのマツダ車は新車全部にもう事故対策してるって、はい、そうですね、でニュースでしてましたね。安全第一だよね。乗用車はうん、これで行きました。気に入ったの、シンプルだもんね。でも低温の響きでエンジンの音もいいよね、うん、ハイブリッドにはない感じだな。ああ、暑いんですけど乗ってます。あ、動き出しました。何のうちに冷やしたの、涼しいな。ボーズの音聞こえる。あ、そうだそうだ、ボーズの音聞こえる。音楽 FM にの音楽もずっとフォール。著作権の問題で音が出せません。BOSE のスピーカーシステムに感動してるお母さんたちの会話。音楽と一緒に消したのでテロップだけです。伸びやかで綺麗なお歌、よかったのにな。あのボースのスピーカーが12個？すごい。これ欲しいでしょ。著作権団体、ちょっとぐらいなら OK してよ。忘れるとこ、忘れるとこですし。
ミンカの音がいいな、これが気に入ってんね、私。あなんか機械の音主張、主張がない。でもこういう音を研究されてるんやろな、開発する、はい、そうですね。ねこのカーブも結構何気なく美しいです、うんうん、ありがとうございますこの こっからここのデザインのこだわりを感じます。ここなんだな、この流線形というか、あれ弱いかった、何後ろから来てますよ、言うかなと思ったんですけど、言わんのかな。変わったでしょ。スペックだけを見て不満を感じてる人が結構いるのが面白いなと思って、はいね、もうずっとマルチリンクでしたから、ね、それが東証ビームになって気にしないとあんまり意識できないぐらいのレベルかもしれないですけど、うん、そうですね、確かに今はずっと気にならなくて、はい、あ変わったんだよなと思って、はい、そうですね、ずっと前、はい、やっぱ音が静かだから ね、 ハイブリッドよりもするなと思ったんだけど、結構してましたよね。で今はもう全然静かだからね。この人寝てます。静かです。あんまりハイブリッドとそんなにさ感じないぐらい静かに。ハイブリッド止まるけどね。まあ、止まるけどね、ハイブリッド、はい。でもそのエンジンかかってるっていうほどではない気がするの。そんな気にならない程度だったな。アクセラ君でーす。比べてみてねー。クルーズコントロールのスイッチで、ソースの切り替えがここでできる。何かことはありますか？本格的に。あ、電話の順番変わったかも。でもこのこれぐらいの振動度やったらディーゼルも全然ありやなっていう思うな。であのこの間スポーツ乗った時も。アイストップのガチャガチャも気にならなかったしな、うん、そんなにスッて止まってスッだったから、うん、ハイブリッド乗ってる人でも、はい、ディーゼルに移行できる感じの静かさと、お友達のアクセラ君がいいの。この橋渡ると水元公園だよね。お散歩。今日は水元店の車で来ました。自転車来てた。もう来てないよ。落ちた。あ、おばちゃん遅いよ。バック気をつけてね。見ていた。見てる。あ、すいません、カバン、ありがとうございます。取ってきます。後ろの席がこんな感じで。あ、内側で。あ、本当だ。そういうことか。はい、わかりました。もう一回ちょっとやってみてください。はい。
ありがとうございます。これいいね。でここで隠しボタン。でここ。秘密のボタン。これ標準装備ですか。これ欲しいの。これでも外れて前に回していたから。そういうことか。これ引っ張りながらこう倒してやるとあっちに行くという感じ感じですね。バックがこちらです。これないの。試乗してたんですけど。これ回します。今。開かないで。これが後部座席とつなぐと僕の部屋広くなる？どっちも広いよね。セダンの方が広く感じる。やっぱりセダンの方が広い。ああ、気のせいかもしれないけど。幅は一緒ですよね。幅は同じ。長さ。長さが20センチ長い。その分だけ広いのか。広いんなんだかクロスバイクを積みたいお母さん。旅行行きたいよね。ファストバック、スポーティーでカジュアル。セダンは大人って感じで。でも、自転車も積めるし、ディナーにも行ける。どちらも素敵な車だね。僕が可愛いと思った方は、いいねを。僕にまた会いたいな。と思った方はチャンネル登録をお願いします。水俣公園、お散歩行こう。